ちらはネクスコ東日本です。午後3時40分現在の道路交通情報をお知らせします。仙台方面へ走行中の方にお知らせします。この先の常磐道下り線いわき吉倉インターチキン189キロテストの走行車線で大型トラックが故障して止まっています。次に工事のためこの先の大久トンネルの先199キロテスト付近で第一走行車線が規制されています。通行止めのお知らせです。7月25日から8月4日の平日真夜中の20時から6時まで常磐道上下線南東南線から通行インターにおいて工事のため通行止めを実施します。関連ラジオ常磐道ゆくすらよりお伝えします。あなたの機会でぜひとつなくにハウス